こんにちは。ということで、マーキュリーの K-POP 勉強部へようこそ。本日の議題は、コロナのせいで TWICE のイベントがうやむやになった件についてです。はい、悲しい議題。まあね、今回はですね、今週ある予定だったオンラインハイタッチ会が、延期になってしまったと。コロナの影響だったりとかね、こう台風の影響だったりとかで延期になったということで、まあ過去にもね、いろいろあるんですよ。コロナのせいでこう延期にします、中止にします。じゃあ今後それに関してはちゃんと公式で言いますので、よろしくお願いしますって言ってたやつがあるんですけど、全然更新されてないやつっていうのがあるんですよ。皆さん忘れかもしれないですが、ということで今回はそういうのをまとめて話していこうと思います。ということで、スタッフくん、何がありますか？はい、まずは一つ目です。はい、こっからがその悲劇の始まりだった感じですね。悲劇の始まりですね。はい、2月1日と2日に予定されてたお渡し会、お渡し会、もう私も行く予定だった。それがまあ中止になりました。はい、で、中止にさせていただくことになりましたって書いてるんですけど、はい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 、その後に、なお本イベントの振り返り実施の有無に関しましては改めてオフィシャルサイトでご案内申し上げますと書いてるんですね。はいはいはい、だから中止には一応なったけど、まあ何かしらその対策というかね、もうだってもったいないじゃないですか。僕たちもいっぱいお金かけてさ、やったわけだしね。そうそうそう、だからそれに関して、それの振り返りがあるかどうかっていう一応希望はあったんですね。ありましたね。でもそれのまた公式から出てないよ、あれが出てないと。はい、公式からまだ出ておりません。皆さん覚えておいてください。お渡し会ね。そしてもう一つ、はい、2月5日発売された、はい、アンドトワイスのリパッケージ、はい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 、はい、ありましたね。僕買ってないですけどね。それに応募用シリアルナンバーが入ってたんですけど、はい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 、でまあ、それは後日発表する内容に応募ができるシリアルナンバーってなってたんですけど、その内容がまだ発表されていない。ああ、それはまだそもそも何をするかっていうのも出てなかったんだ。そういうことですね。多分でイベントをするかもしんないし、何をするかさえわからない。ああ、すごいねそもそもすごいね。ファンファレのやつでも言ったけどさ、何が起こるかわかんない、いつ起こるかわかんないっていうものに俺らよく金がけがちだよね。確かに結構怖いことだよそれ。でもこれに関してはだって次さ、ファンファレ出てハイタッチ決まりました、でもそれいきなりました、はい、で9月16日にハッシュタグトワイス3発売します、はい、ってなってもこの後に2個発売されるからね。もうすごいね。わー、すごいな。で、もう、マジでどうなんだろうね。じゃあ逆にさ、今月あるじゃん。16日とかに、はい、ハッシュタグ TWICE3 が出ますけど、それもさ、なんかシリアルとか出そうじゃん。で、それもちゃんとトレカ入ってるっすよね。トレカ入ってるってことはなんか、鮮度いかんやん。俺、しかも、10種類やから、多分、各メンバーと全体のやから、まあ、ハイタッチの可能性が高いんですけど。そうですよね。どうなるん？もう、きつない。俺結構もう、心やられてるよ。俺、そこで、詰めるかっていうね。もうどうしよう。5秒だしね。オンラインだったとしてもね。そう。そこで逆にさ、急にさ、今回はアルバムなんで10秒ですよって言われてもさ、どうせ封入率低いやあんたってなるもん。もっと低くなるやあんたってなるからさ、やだ。どうなるんや。まあ、とりあえず今のところはそのお渡し会と、アンドトワイスのリパケで出たシリアルナンバーがどうなるか分かってないよと、まだ。そういうことです。プラスアルファ今回、さらにオンラインハイタッチ会が延期になり、それもいつになるか分からないという状況でございますね。いやー。まあ、でもこれさ、確かにさ、俺がワーナーだったとしてもさ、ここまでなったら、もう、俺らも何から手つけていいか分からんってなりそう。もう、無理よね。無理やな。なんか、普通にうやむやにして流しそう。まあみんな忘れるでしょみたいな。パンって金出したからさ、忘れないんすよね。悲しい。だってもう全部さ、CD の中身がさ、違ければいいですよ、曲が。全部一緒ないもん。それが何十枚って家にあるんや、もう。それは見るたびに、あ、そういえばってなるしね。てかもうそのシリアルナンバーも撮ってる人とか大変よね。確かに。シリアルナンバー持ってるけど、いつ使えばいいかわからないし、それね、保管するのも大変だしね。だってこれもう、もうすぐで発売して、7ヶ月経つね。もう半年以上経ってますからね。うん。大変よ。わあ、しんどいな、それ。まあ、我慢して待つしかないんですよ。本当にこればっかりはもうどうしようもないんですよね。コロナって。でも誰のせいでもないし、本当しゃあないしかないんですけど。もういよいよしゃあないじゃなくなってくるよね。はあ。みんな頑張ろう。気持ち大事に行きましょうや。